き証拠メッセージ外鉄の糸口こっちが書斎につながる暖炉の煙突でこっちが地下室につながる暖炉の煙突うわっおいおいおいじっと知ってろお前そうすればうん、人間にはくぐれない広さですねそもそもあまり使われてはいなかったようです鈴もほとんどついてませんおおどうしました何か文字が書いてあります、うん、読んでみてくださいお前たちすべてを許そう俺の方にこれは謎謎だアホか何が謎謎やアホとは失礼だこれが謎謎じゃないじゃん何なんだ知るかあんなもんすいません、もう一回読んでもらっていいですかはいはいこの使われた部分だけを見てもかなり長いと思われますがこれでいいんだどう犯人は密室を作るために手口を持っていたわけじゃないんだ何か突発的な事情です突発的それはお前が来たことかもしれないそれで作られたあのとても長い現実は何か別の事情が先行してあったからなんていうかじゃあそれはそうとして疑問は承知して